多分忘れ物ないと思うけど、ギガバ。とりあえず2020年ハッピーニューイヤー、明けましておめでとうございます。どうしよう、どうやって帰ろう。朝4時までやってるみたいなんですよ現在ね。現在ね12時半ぐらいです。とりあえずね渋谷駅に向かってみようと思います。明けましておめでとうございます。今日は1月1日です。2020年になりました。ちょっとね食べながらで失礼しますが、年越しそばというか年越し後そばをいただきます。うん、美味しい。昨夜というか今朝なんですけども、ギガバーの方にね行って年越しをやってきたんですけども、もう酔っ払ってて全然覚えてない。割と早く帰ってきたような気がする。なんか1時ぐらいにはもうお店出てたんじゃないかな。で今日はですね、1日なのでレッスンは入ってないし、特に何も予定はないので、動画を作ったり、年末大掃除がちゃんとできてないので、部屋をね片したり、そういうのを今日は1日やろうかなと思っております。正月ぐらいのんびりしてもいいでしょう。ゆっくり部屋片したりしよう。じゃあとりあえず蕎麦食べます。掃除機をかけます。洗い物。風呂掃除いきます。OK。 動画のね編集も終わってアップロードして、でもう部屋とかねちょっと片したりもしてたんだけど、夜になってしまいました。ちょっとねお腹が空いて、元旦だっていうこともありまして、ピザパーティーやろうかなと思っております。ピザパーティーって言っても一人なんですけどね、彼女はね実家に帰っちゃってまして、一人ぼっちです。あ、スパイシーいいな。スパイシーを生地をミルフィーユに。どうしよう、迷う。じゃあトロピカルとガーリックマスターのハーフ&ハーフってできます。よろしくお願いします。ほい、ほい。クニさんがね、無事台湾一周を
終えまして、徒歩で一周するってやつをね、あの10月末ぐらいからやってましたけど、ついにゴールしたみたいです。国さんおめでとうございます。乾杯。国さんまだ台湾かな。はい、ありがとうございます。どうも。ピザゲット、ピザはね、熱いうちに食べないといけないんで急いで帰ろうと思います。はい、それではですね、一人ピザパーティーやっていきます。ドーンドーン。いや最高でしょ、一人だけど。ハッピーニューイヤー。ではオープン。はい、こちら辛いのが乗ってるハラペーニョのやつ、そしてこちらオープン。はい、こちらはですね、トロピカル、パイナップルのやつ好きなんですよ。で、ガーリックのハーフ&ハーフにしてます。で、どちらもですねミルフィーユの生地になってますので、チーズが間に挟まっております。最高でしょこれ。じゃあね、辛いやつハラペーニョからいただこうかな。おっと、タバスコ絶対大事です。うお、ジェフがね、ニセコにいるときね、もうすごいピザ食べたいって言ってて、あのニセコで宅配ピザなんかないよって言って調べたんだけど、あの一軒もありませんでした。いただきます。ちょっとハラペーニョがね入ってない。もう一回。うん。うまっ、ハラペーニョいい感じ。ミルフィーユのこの生地いいですね。チーズが挟まってて、なんかパイ生地みたいなサクサクのやつ。で、彼女は先ほど電話したところ、カニとホタテを食べてるみたいです。じゃあ次はね、ガーリックのやつもいただきます。イエイ、いただきます。うわっ、もうガーリックのパンチはすごい。はい、じゃあそれではね、あのゆっくり晩ご飯を食べたいと思います。最近ハマっているネットフリックスはですね、まあ、ロストインスペースっていう、SF ものなんですけども、ちょっとね子供っぽい、なんていうか、なんだろうな、ディズニーの感じっぽい雰囲気はあるんだけども、まあシーズン1全部見たの で今シーズン2ちょうど始まりましたから、見始めたという感じですね。それ見ながらこのピザをね食べたいと思います。まあ、一人でこれ全部さすがに食べきれないので、また明日温めて食べるとは思うんですけども、ちょっと正月一人でエンジョイしたいと思います。